こんにちは、剣王です。今日やってきているのは荒野竜神スカイラインです。まあ最もここが目的地ではなくて、道の駅ごまさんスカイタワーの方へ、まあ、中継として行こうと今しています。ちょっとね、次のプランのために調べたいことがありまして、そちらへ行こうと思っています。でそこから先は例の、まあ、ちょっと見つけた細い道へ行こうとはしてるんですけど、ところどころ通行止めみたいな看板がチラチラっと出てますね。斜め右方向です。まもなく経由地付近です。その先5キロ以上道なりです。さあ本番に来ました。全面通行止めって書かれてるんですけど、日曜日は解除って書いてあります。今日は日曜日、レッツゴー。経由地付近です。さあ行けるのか行けるのか。これ昨日来なくてよかったな。埃がこう浮いててちょい怖いけど、おらららら、お、怖え、ほんと怖え。どこまで行けますかね。抜けられるか、抜けられるか。おっとおっとおっと、穴が開いてるのね。はいはい、道路工事中ってことやから、道路工事が終われば普通に走れるようになるっていうことやな。新しく作ってるっていう道じゃなくて、あ、細かい砂利にフロントタイヤが乗っているのがわかるわ。これうどっつ、怖えなあ。コーナリング中の砂利踏みは穴が開いてます。ここもまた直すんだろうな。直す気あるかな。枯れ木も手伝ってるけど、ほぼ砂利砂利砂利。モトクロス的乗り方になってるかな。リンアウトになっちゃう。道路標識的には今のところ通行止め、通行禁止関係は出てない。いい天気だね。あれ、天気を満喫しちゃいけないところ、ここ。おーおーおー、小さいとはいえ砂利を踏んでこう、ね、
自分の思うとしているラインとは違うところにタイヤの方向が向いちゃうと怖いね。これでパワースライドしたら怖そう。今日はこの間みたいにゴマさんを抜けたような川が発生してないな。しばらく雨降ってなかったからやな。雨上がり後に来たらこれすごかったんだろうか。わ？何の音ですか？入れそうにねえな。ドアがいても通れねえな、あのとこ。この道バイク通る道なさそうだから引き返すか。工事車両で埋まってんだもんな。おお、大きな音、怖えな。ここまでか。はい、今日はまあ道つながってるかなシリーズで走ってみたんですけども、面白そうな道だったんですけどね、まあ、結構序盤の方、本当に最初の入り口の方のあたりで、道路工事中というか、あの、のり面にセメントを塗っている工事をしていて、道が塞がれていました。ので、今日は引き返すということになりましたね。で、今走っているのは戸塚川の方向に周遊するようにこう走ってはいるんですけども、ここもね、あの竜神スカイラインと同じように気持ちよく走れます。なので竜神スカイラインを回って竜神街道を通って、で下からぐるっと戸塚川の方へ回って、北上するという道は結構おすすめですね、このルート。今日の動画はここらで終了したいと思います。また皆さんどこかの道を、紹介また合わせてお会いできたらと思います。それでは今日の野営です。